皆様どうも、こんにちは。本日はですね、まあたまには海外の望遠鏡もね、ちょっと覗いてみようかなということで、このセレストロンのですね、こういった望遠鏡について、まあちょっといろいろ見ていこうかなと思います。それではですね、よろしくお願いいたします。で、今日、まあ話題の中心にするのは、こちらのラサ8って読むのかな？8インチのですね、まあ、望遠鏡があるんですけれども、これがですね、あのスペックがすごいんですよ。まあ、ここスペシフィケーションかな、ここを見てもらえばわかるんですけれども、口径がですね、203ミリ。で、焦点距離が400ミリということで、なんとですね、F ナンバー2なんですよね。F ナンバーが2なんですよ。400ミリの F2。あの、普通ですね、カメラレンズとかで明るい望遠レンズっていうと、このようなですね、まあ、4ニッパーというものがありますけれども、それよりもさらに一段明るいんですよね。まあ、ただ実際にはですね、こちらの反射望遠鏡になってますんで、あの、遠平されるんでね、ちょっとこういった構造があって、まあ、実効的にはですね、まあ、2.5 ぐらいになるのかなとは思うんですけれども、でもまあですね、あの、400ミリ F2 というのは、すごいですよね。まあとにかくですね、こちらの特徴は驚異的な明るさを持つ望遠鏡というところですね。あのもうちょっとですね、口径の大きい版は確かあったんですけれども、何インチだったかな、11インチだったか、そういうのはあったはずなんですけど、でそちらは日本に入ってきてます。そのもうちょっとですね、あの小型版ということになるわけですね。で小型になったことによって何が良くなるかというと、まあもちろん取り回しも良くなりますし、あの値段的にもですね、多少お求めやすくなります。このプライスで限定するとですね、あの1000ドルからまあ2000ドルということで、日本円に直すとまあ今どれぐらいになるかな、少なくともまあ20万ぐらいだと思います。20万以上いかないような、そんなですね、ものになってるわけですね。普通4ニッパとか言うとですね、もう150万160万とかそういう世界になるんですけれども、さすがに反射望遠鏡のいいところでですね、同じ口径あるいはそれよりももうちょっと大きい口径の同じぐらいのスペックのレンズ、レンズっていうよりもこれは光学系って言った方がいいですかね、それがお安く手に入るわけです。ただし、あの、ちょっとさすがに無理があるのか、こちらはですね、APS-C 用ということになってますね。あの、イメージサークルの部分見ればわかるんですけれども、どこだったっけな？この下の方に書いてあってですね、あれ見つかんない。ここか。ここを見てもらったらわかるんですけど、まあ、22ミリということですね。これは、あの、残念ながらフルサイズはカバーしていません。で、あとですね、どうしてもあのカメラレンズよりもですね、だいぶ大型になって重くなります。まあ、ちょっと F2 というのもあるし、あの口径がね、あの違うっていうのもあるんですけれども、まあ、だいぶ重たくて大きいです。ただ、あのイメージサークル範囲内ではですね、このスポットサイズが 4.6 マイクロということで、これは結構すごいですよね。まあ、最近のデジカメだったらですね、だいたいこのピクセルサイズが4マイクロから5マイクロぐらいのものが多くなってきてますんで、まあ、それをカバーするにはですね、十分な性能があるということです。まあとにかくですね、こういった明るい、まあ APS-C 用ではありますけれども、そういった望遠鏡が20万で手に入るっていうのは、結構ですね、驚異的だなというふうには思いました。いやー、海外に目を向けてみるとですね、いろんなものが出てるんだなということですね。で、こちらもし日本に入ってくるんだったら、あの、検討してもね、いいよな、みたいな感じに思ってきちゃうんですよ。まあ、なぜかっていうと、あの、値段がですね、やっぱり20万ぐらいなので、まあ、安くはないですけど、あの、諦めなくてもいい価格なんですよね。さすがにこう、4ニッパーとか出されてもですね、あの、値段が100万以上なんで、もうこれは最初から無理だって感じなんですけど、いや、これぐらいだったら検討開始できるよな、という感じです。まあ、ただ入ってくるかどうかわかんないけどね。で、もちろん、メインの用途としてはですね、天体写真、もちろん星雲星団などを撮りたいんですけど、もう一つはですね、あの、電子感望というのもね、できるんじゃないかなという感じです。で、電子感望なんですけど、僕はですね、今までそこまで興味なかったんですけど、あの、ニコン D500 とちょっと望遠レンズを買ってですね、まあ、いくつかちょっと撮ってみました。まあ、その例をですね、今からお見せします。は
い、まあ現状ですね、まあこんな感じで、なんとか星雲とか星団の存在がわかるっていうレベルですね、まだ。で、ノイズがですね、まあ、非常に多いというのは、わかるかなと思います。あれはですね、あのカメラレンズ、今僕が使ってる一番望遠側の方がですね、あの 500mm6.3 で APS-C なんで 750mm なんですけど、あのやっぱ F が暗いんですよね。あのだいぶ暗いということもあるので、ちょっとね、ISO 感度とかに無理があって、あのノイズにまみれてるという感じです。まあ、そこにですね、これだけ明るい鏡頭を使えば、もうちょっとね、あのクリアに見えるんじゃないかなという感じですね。ただ、残念ながらですね、こちらの望遠鏡は確かアダプターが DSLR 用がなかったんですね。ここにノーって書いてありますけれども、あのデジカメはどうもつけられないみたいです。で、対応してるのがキヤノンとソニーの APS-C のセンサーということなんで、EFM マウントかもしくは E マウントにしかですね、あの対応してないということですね。で、あとはですね、あの CMOS カメラとか、あるいは冷却 CCD カメラ、そういったタイプのものには対応してると。で、一応ですね、カスタムカメラアダプターということで特注などもできるみたいなんですが、まあ国内からだとちょっと厳しいかなというところです。それとこちらはですね、カメラの取り付け方が少々特殊で、あの一番前側の部分ですね、ここにガチャッと取り付けるんですよ。普通こういったタイプの望遠鏡ってニュートン反射みたいに横っちょに取り付けるか、あるいはですね、まあ、シュミカセとか、あのリッチクレちゃんみたいにね、あの後ろ側に取り付けるタイプが多いんですけど、これはですね、ちょっとそこら辺の特殊事情があるんですね。まあ、どっかに絵が載ってたな、これか。で、こういう風に取り付けなきゃいけないので、あんまりでかいカメラだとですね、自らこう蓋をしてしまうことになるわけなんですね。多分ね、ニコンの D500 とかだと、あれ結構でかいんで、はみ出しちゃうと思いますね。この円内に収めなくてはならないんですけど、この範囲内に収めなくてはならないんですけど、無理だと思います。まあだからですね、ちょっと大きめのデジタル一眼レフカメラには対応してないということなんでしょうね。まあキヤノンとかソニーのミラーレスの APS-C であれば、そこまで大きくないので、まあなんとか取り付けることができるということだと思います。で、あとはですね、まあ取り付けられるとしたら、こういったタイプのものですね。この円筒形のカメラです。これは、あの、本当に天体専用のですね、まあ、CMOS カメラということになるんですけど、この ZWO の冷却 CMOS とか、あるいはですね、この QHY-CCD から出てる、こういったタイプのカメラですね。まあ、こういったものでなければ、ちょっと苦しいかなと思います。で、多分ですね、一番相性がいいのは、ここら辺のカメラですね。で、これはなぜかっていうと、ちょうどですね、ピクセルサイズが 4.78 マイクロということで、まあ、先ほどのですね、カバーしてるんですね。その先ほどのイメージサークルの範囲内で、この 4.6 マイクロ以内ということなんで、十分にですね、全域でカバーできるということになります。ちなみにこちらはですね、センサーが IMX071 という、まあ、ソニー製のセンサーを使ってるみたいですね。これは確かですね、ニコンの D5100 とか、多分僕の使ってるですね、NX5R とかね、あのあたりのセンサーだったと思います。まあちょっとカメラも選ぶよということですね。ちなみにこれはですね、もうすでに国内でも販売されていて、まあ共栄産業さんとかでね、まあ約20万ぐらいで手に入ります。まあそんなに安くはないですけれども、まあ冷却ということなんでこんなもんかなというところですね。で、本当はですね、ただ個人的に欲しいのは、モノクロがせっかくなんでね、欲しいなっていう感じなんですよね。やっぱり反射望遠鏡のいいところっていうのは、色収差が少ないというところです。こんな感じでね、メインはこう反射を使ってますので、まあもちろん途中ですね、レンズも通過してるので、ちょっとぐらいは発生するんでしょうけれども、それでもですね、カメラレンズよりもかなり色収差は少ないです。そうなれば、せっかくだからね、モノクロで LRGB 分解してみたいという気になってきますよね。ただね、この APS-C で、まあ、程よいモノクロ冷却っていうのが、まあ、なかなかないわけなんですよ。もう一つサイズの下のね、マイクロフォーサーズとか、あるいは上の APS-H とか、あるいはですね、フルサイズならあるんですけど、この APS-C ってなかなかちょっとないんですよね。まあ、すいません、僕が知らないだけかもしれないんで、もしご存知だったら教えていただけると嬉しいんですけど、まあ、だいたい今20万から30万円ぐらいのものをね、今後はそこら辺の製品が出てくれると、個人的にはね、本当に前向きに検討したいかなというところですね。
あとね、ただフィルター関係がちょっと特殊になるかな。フィルターホイールっていうものがね、多分付けられないんですよ。まあ、これがフィルターホイールの例なんですけど、まあ、この形見てもらったらわかる通り、これだとですね、必ず塞いでしまうと思います。延平してしまうと思うので、やっぱりこう差し込み式のフィルターにしないとね、この円筒形にそのまましといて、フィルターをガチャッと差し込むタイプにしないと、まあ、ちょっと厳しいかなというところです。まあ、いろいろですね、今後の課題とかそういったところもあると思うんですけど、まあ、そもそも日本に入ってくるかどうかわかんないしね、そこら辺の話はあると思うんですけど、ただまあ、400mmF2 という光学系が20万円前後で手に入るかもしれない。そうなるとですね、まあ、天体写真をはじめ、電子感棒とかね、そういうところに、まあ、使っていけるんじゃないかなと思ってる次第です。まあ、やっぱりね、反射のいいところはこの価格っていうところですね。まあということで今日はですね、まあたまには海外に、まあお外にね、目を向けてみようというお話でした。ここまでですね、ご視聴くださった方、どうもありがとうございました。失礼します。さよなら。